ハロー、皆さん、はじめまして、みかこです。今日からですね、Vlog を始めてみたいと思います。よろしくお願いします。はい、ということで、今日は2023年の9月の22日ですね。で、私、1週間ほど前にですね、お世話になってる方から、あ、みかこちゃん、Vlog やってみたらいいんじゃないっていうふうに、はい、アドバイスをいただきまして、Vlog って何だったっけって一瞬思ったんですけど、はい、ビデオログですね。まあ、日記をこう、このビデオで、はい、やるっていうのが Vlog なんですけど、なんかその時はすごくこう、抵抗があって、まあ、喋ることとか動画を撮ることは、まあ、ちょこちょこやってはいるけど、こう、日記的にそれをやるっていうのと、あとこう、発信、YouTube に上げるっていうのと、なんかいろんな抵抗がちょっとあったんです。ハードルが高くって、だけどちょっとこうもうねやってみようともう最初からだからね、その最初からね、こううまくやりたいとかちゃんとやりたいとか、なんかこう綺麗にしたい、なんかいい動画作りたいとかってなっちゃってたのを、いや最初からできるわけないですから私結構まあ大しゃべりとか自分の話ばっかりしちゃうんですよね。ばっかりしちゃうんだけど言語化能力がないと、だからこう相手にとってはさ、はたはた迷惑みたいな迷惑行為をさやってるわけですよ毎日なんかそれも、まあ、練習する、この言語化するっていう練習だったりとか、まあ、あとはそのこの発信の練習だったりとかね、このなんだろうね、まあ、まずそういうこうハードルをどんどんこうね、自分の中で下げていく、一個一個やっていくっていう、はい、練習として始めました。なんかこの辺もちょっと言語化能力のなさがね出てますけれども、はい、まあまあ続けていって自分がどう変わるかなっていうのは結構今ワクワクしているところでございます。はい、でですね、テーマがですね、はい、モンスター講座生の一日という、はい、テーマで Vlog やっていこうかなと思っております。なんじゃそれという感じなんですけど、はい、モンスター講座、わがままモンスター講座っていう、まあ、講座にね、はい、私、今年の5月ですね、はい、から第1期、はい、やっておりまして、5、6、7、8と終えて、今9月、で、10月から第2期が始まるっていう感じでございます。で、わけわかんないじゃないですか。何それ、誰がやってる、何の講座みたいな感じだと思うんですけど、まあ、やってる方は、まゆさんというですね、タロット YouTuber の方も、登録者数10万人ぐらいですね。もう始めたのが3年前とかだと思うんですけど、1年ぐらいでバーって、はい、伸びてですね、もう、まあ、大人気 YouTuber でございますけれども、私はその方と半年前に、まあ、動画上で、YouTube 上で、はい、出会いまして、まあ、そっからですね、なんじゃかんじゃで、はい、モンスター講座、わがままモンスター覚醒講座というんですけれども、そんな怪しげなタイトルの講座に入ってしまいました流れで、はい、で、その、 わけわかんないんですよ。この間その第一期のね、まあ、卒業式っていうのが銀座シックスであったんですけれども、なんかね、もうすごい素晴らしい写真とかすごい素晴らしい映像はあるんですよ、動画はあるんですけど、まあ、それ見て毎日のように泣きますけどめちゃくちゃ最高で卒業式がそうなんだけど、なんかやっぱ伝わらないんですよね。で結局何やってる講座なのとか、なんかなんで講座にボイトレあんのとかダンスあんのみたいなね、ちょっとわけわかんないじゃないですか。そうだけどこうやってじゃ モンスター講座生の1日っていうことで、まあこんなことやってるよとか、こんなことを、まあ、気づいて変わっていってるよみたいなのがわかれば、届けば、あ、なんとなくわけわかってくんのかなと思いまして、はい、撮っております。はい、っていう感じですね。はい、なんで、まあ、今日からちょっと続けていこうと思うんですけど、私整理をするのがすごく苦手でです、もう苦手なことだらけだね優先順位をつけたりとか、だからあれもこれもなんかね喋りたくなっちゃうんですよ。はい、なんですが、まあ、モンスター講座生の1日なので、今日は、昨日おとついのちょっとねあった出来事をお話ししていこうかなと思います。まあ、そっからの気づきだったりとか、いただいたアドバイスだったりとか、はい、で、まあ、今9月
なので、まだこう第2期は始まる前、入学式の前なんですけど、これあのオンライン講座なんですけどね、うん、なんでズームとかでこう入学式なりをして、まあ、卒業式はリアルでしたけど、はい、オンラインでこう講座のクラスが進んでいくような形です。でそのおとついもこのオンラインズームで交流会っていうのをやったんですよ。まあ、今こうそういった交流会とか、まあ、オフ会とか、これはリアルですけど、リアルのオフ会とか、あとオリエンテーションみたいな、入学式前にね、はい、いろいろ準備段階っていう期間なんですけど、で、まあ初めての試みで、はい、ズーム交流会っていうのをね、入学式の前にやってみようっていうので、ちょっとそれのこうファシリテーターを、ファシリテーターってこう司会進行みたいな、はい、形をちょっと ありがたいことにお役目いただきまして、はい、2時間ねちょっと司会進行してきたんですよ。おとつい20日ですね。でそっからですね、いろいろありましてというか、まあ、会の目的としてはこう、まあ皆さんの交流、まあ、どんな人がいるのかなっていうのもそうだし、あとは第1期から第2期に私のように継続している方と、第2期から初めて講座に入りましたって方がこう混在してるんですよね。あ、すごい、なんか揺れちゃった。で、まあ、大体ね半々ぐらいいます。でこう私たちも第一期の時っても何が始まるんだろうみたいな感じで、もうドキドキ不安しかないみたいな感じだったんですけど、やっぱり2期からね始める方々もそういった不安とか抱えてるよねみたいな、なのでじゃあそれをこう、ね、クリアにしようよとか、あとはワクワクをね、その第一期の人の話を聞くことでワクワクを高めたりとか、そんな会にできたらなっていうことで開催されたんですよ。で、まあ、それがまあ120分あったんですけど、2時間あったんですけど、まあ、私が進行して20人ぐらい来ていただいたかな。で、大体10人10人ぐらいで継続生の方と初めての、ね、新入生っていうのかなの方といらっしゃったんですけど、まあ、大体まんべんなくお話をして、楽しかったねみたいな感じで終わって、その後終わった後にですね、まあ、私もやっぱこうねなんかチャレンジしたぞみたいな、よっしゃやったぞみたいな感じあるじゃないですか。で、まあ、なんか皆さんすごくにこやかに、なんか終始和やかな雰囲気でね、ありがたいことにちょっと楽しんでいただけたんじゃないかなみたいな感じを思ってたんですけど、その後、まあ、まゆさんから、まあ、交流会ね、司会ありがとうってのと、どうだったって聞かれたんですよ。そのどうだったって言われた時に、あれどうだったんだろうってものすごい思いまして、あれどうだったんだみたいな、今日のどうだったんだ私みたいなで、そっからですね、なんかね違和感しか感じなかったんですよ。もう皆さんにはね、その講座生と、まあ、講師の方が入ってるチャットワークみたいな、まあ、分かりやすい言い方で LINE みたいな、 LINE グループみたいなのがあるんですけど、そこでメッセージのやり取りとかをしているとこグループがあって、でそこでね、今日ありがとうございました、楽しかったですとかって書いてるんだけど、なんか私なんかすっごいモヤモヤするみたいなで、なんでかなと思って、そう、その時そう何を言ったかな、私なんかモヤモヤするんだと、なんでかなと思って書いてた文章が、かなり頭使って、まあ、勉強になったと、非常に勉強になった、そして正直言って自分のこと気持ち悪いなと今感じていますと、はい、終わった直後ですね、はい、書いてますこれ。で、楽しかったんだけど、もちろん楽しかったんですけど、なんか私めちゃくちゃ作ってんなみたいな、自分をなんか取り繕ってるっていうか、なんかこう自分がなんか気持ち悪い、嘘くさいなみたいな感じちゃったんですよ。なんかわかんない、言語化できないモヤモヤがあったと、っていうのをまゆさんに伝えたら、あ、じゃあ録画したんでしょみたいな、録画してたんですよね、2時間。だ、それをちょっと何回か見てみて、たらどうって言われて、あ、わかりましたって言って、ちょっと見てみますって。でその後に、特にその2時間の中で自分が何分喋ってたか正確に測ってみてって言われたんですね。うわ、これだと、
これだと思ってあの私ね最初にも言いましたけど、めっちゃあの自分の話ばっかりしちゃうんですよね。いやこれも前まゆさんにあの講座の中でね、本当アドバイスいただいたことで、とにかく喋りすぎだと。で圧が強い、私あの圧が強いが今ちょっとこうなんていうんですかね、課題というかなんですけど、そうなんか誰かと会ったりとか電話とかをするときに、自分が全体の会話の中で何割ぐらい喋ってたかっていうのをちょっと意識してみたらどうと。で大体私 7,8 割自分のこと話してるんですよでプラス相手に対する質問がないよねっていうのも同時に言われて、そうだから自分のことしか考えてないんだよって言われて、いやマジでそうだみたいな。だからもう自分はこんなこと気づいたんだよねとか、こんなに変わった、こんなことで泣いたんだよねみたいな話ばっかりで、そう相手の質問とかがないから、あのやっぱり聞き質問力ってめちゃくちゃ大事って言われるじゃないとか、言われるっていうか私普段からそういうこと言ってるんですよあのお仕事とかで、あの質問聞く傾聴力大事だよとかってめちゃくちゃ言ってるのに、自分が一番あのやってないっていうね。そうだから一緒にいる人はね、あの自分のことばっかでやっぱ相手に興味がないんじゃないのと、なんか一緒にいる人はつまんないよ、独り言聞かされてるみたいでっていうふうにまゆさんに言われて、いやそうだよね。だから会話のこのキャッチボールができてないというか、うん、でまゆさんもそうですし、まあ、講座のねあのみそさんだったりとかあの講師の方々ってめちゃくちゃ聞いてくれるんですよ。そうで、すごいこう深掘ってくれる、まあ、あのモンスターノートっていうねノートを講座の中では、あの初めて講座に入ってこの毎日ノートを書くみたいな、日記じゃないけど、その私はこのキャンバスノートを使ってますけど、まあ、別にノートなんでもいいんだけど、こういろいろ書いてるんですよね。でこれをこう、じゃあその時どう思ったのとか、いやもっと深くもっと深く、なんかこうちょっと今言葉が出てこないんですけどそう、まゆさんとかみずほさんの講師の方々はそこを深掘ってくれるんですよね。質問力もねめちゃくちゃあると。そうだから自分は例えば今後ね、わかんないですよ、その講座をやるとかね、そういう立場になった時に質問力がないって致命的だぞといやそうだよねって。そうだからそれが全く今できてない、自分のことばっかりだよみたいなことをね言われてたので、それじゃないみたいな、その何分か測ってみてっていうふうにまゆさんに言われた時に、うわそれだみたいな、また同じことやってるみたいなって思って、そっからですね、あのもうめっちゃ落ち込んであのねその時にねもう泣いたんですよ、録画見たくなくてもう録画見たくないみたいな、もう見たくないよみたいななんかママ注射打ちたくないよみたいな子供みたいな感じで、そうでそのままちょっと夜は本当見れなくって、そうでなんかちょっとね、そのままなんか泣きながらというか寝ちゃったんだけど、その時に ね、SNS のインスタのストーリーに上げようとした文章をこう打ちながら寝てたんですけど、そこに書いてたのが、恥ずかしい、悔しい、情けない、自分が嫌だまた私自分をできる人設定してたみたいな。これはなんていうのかな、なんか自分だけ特別って思っちゃってるみたいな、でなんかやっぱねマウントを取ってるんですよね、うん、まあそういう風にね感じないよとかって言ってくださる方もいるんですけど、やっぱ心の底ではそうで、うん、でしかもそれを隠そうとなんかねしてる自分にも気づいて、自分が気持ち悪いって書いてます、はい、で何かこうな、何が私違和感嫌だったかっていうと、その録画見る前にちょっと振り返ってて思ったのは、何か私いいことしか言ってないなって思ったんですよ、その交流会2時間の中で。何か自分が喋ってたのに、自分が喋ってた時に何かこう、私はこう変わったよとか、もう講座でこういういいことがあって、なんかもういいことしか言ってなくて、なんかそれがすごく気持ち悪いなって思ったんですよ、振り返った時に。そうで、なんかこう、まあ、第2期普通に生徒としてね受けるんですけど、
講座生として、だから別にその場にいる誰もこうみんな同じ立場、まあ、大輝やってたかやってないかぐらいで、みんな同じ立場なのに、私何様なんか何目線で喋ってんだろうみたいな、その選ぶってるとかじゃないけど、なんかやっぱねあるんですよね、こうそう、なんかしかもこう、まあ、卒業式楽しかったとかあるけど、なんか幸せぶってるというか、分かったふりをしてる、そういうなんかパフォーマンスをしてるみたいな、その2時間の中で、それがなんか嘘くさく思った、違和感に感じて、自分気持ち悪いって思ったんですよ。取り繕ってる自分キモいって書いてあるんですけどそれをなんか SNS に上げようとしてそのまま寝て、でちょっと朝方だったら朝からこれちょっとないわと思って書き留めておいたんですけど、 そんな気持ちで録画見れず、でただなんか寝て起きたらちょっと楽になってたんですよね。そうだから俺は昨日ですよ、昨日の朝ちょっと楽になってて、これは本当モンスター講座のおかげだなって思うんですけど、大輝ねやってみて、なんか今までだったら絶対引きずってた、朝起きてもうわーみたいなと思ってたのに、なんか引きずらなくて、なんか朝起きて、あ目が覚めた、あだ寝ちゃってたんだみたいな。でそれも今までだったらさ、うわ電気つけたまま寝ちゃったとか、うわなんか携帯触りながら寝ちゃったとか、うわストーリー上げられなかったとか、なんていうのかな、まあなんか冷房つけながら寝たからちょっと喉ね、ちょっと今おかしいですけどおかしくなっちゃったんだけど、うわみたいな、何やってんのみたいな、なんかそういう風に思ってたんだけど、いやそれよりも昨日の朝起きて思ったのは、というかまあ9月私ずっとこうなんですけど、朝起きたこと、目覚めたことに対して、あ起きれたみたいな、なんかないじゃなくてあるにフォーカスしてる、できるようになったんですよ。これめっちゃ大きいなと思ってて、そうだから、だって目が覚めるかどうかなんて分かんないじゃないですか、正直。そこにも気づいてなくて、もう目が覚める、目を覚ましてくれたこの体みたいな、そう、そこになんか昨日の朝は夜落ち込んでそのままって泣きながら寝ちゃって、起きて、あそれでも起きれた、目が覚めたみたいな、よかったありがとうって思えたんですよね。だからそのなんか落ち込みがすごく楽になってて、まだ落ち込んでたけどちょっと楽になったぐらい、そう、でもそれだけでもやっぱ大きい違いじゃないですか。そう、それは本当モンスター講座のおかげで変わったことですね、の1個で、その後に思ったのが、今はとことん落ち込もう、ノート書こうみたいなノートいっぱい書こうって、これをまた書き留めてあるんですけど、そう、これもあまゆさんがよくおっしゃるのが、ね、自分が例えば落ち込んでるとか、まあ、イライラしてムカついてる時に無理にポジティブにとか明るく元気に振る舞うなんて無理だよみたいな、そう、私それめっちゃやってたんですけど、落ち込んじゃいけないとかネガティブダメみたいな思い込んでたから、無理になんかこうね、明るくとかポジティブにとかってしようとしてたんですけど、そう、それをやめたんですよね。だからここ数ヶ月で私は落ち込むときは落ち込もうみたいなもう沼ろうみたいな、でなんかもう沼ってやっぱそこがあるんでね、足つくじゃないですか、飽きるじゃないですか、落ち込むのも飽きる飽きるまで落ち込めばいいんだと思って、今それがしたいんだったら、そうならとことん落ち込もう、ノートいっぱい書こうって、で録画を、よしじゃあもう録画見よう、録画見て落ち込もうどうせもう最悪だと思うみたいな感じで見れたんですよね。2時間見て、でちゃんと測ったの、何分話を聞いてて何分自分が話してて、そう4つに分けたかな、話聞いてた時間と、まあ、相手に反応する時間、なんか何々さんって言ったりとか質問したりとか、まあ、それも自分が喋ってるところだから、そこの相手とやり取り反応してる時間と、あとは何だろうな、まあ、今日の回こうですよとか、なんか Zoom のやり方、ね、説明してたりとか、なんかインフォメーションしたりとか、そういったこう情報提供ねとか、まあ、講座がこうですよとか、なんかそういう事務的なというか話と、あと自分の話をストップウォッチでね測ってみたら、話を聞いてた時間120分、 2時間のうち1時間5分だったんですよ。まずここで衝撃で、え私半分自分で喋ってんのみたいな、いやしファシリテーターとはいえ半分しか、しかも19人いるわけですよと1なわけですよ、1が半分喋って
残りをみんなでって、全然なんかもう、そう、そこにまずね、ショックを受けて、で、相手とやり取りをしていた時間が10分。で、情報提供とか講座のこと話したり、今日の会話こうですよ、ズームの設定とかなんかそういう話してたのが20分。で、自分のこと話してたのが、もうね、これ、25分もあったんですよ。もうね、みたいな。本当に落ち込みましただこうやって自分でちゃんと分析したことってなかったのね。そうね。で、なんでじゃあ、まあ、ここからちょっと深掘りをね、このノートにしてったんですけど、なんで自分がこうやって自分のこと話しちゃったのかなっていうと、まあ、やっぱこうなんていうかな、楽しんでもらいたいとか、ね、講座に対してこう安心感を持ってもらいたい、ワクワクを持ってもらいたいという思いがすごく強かったので、自分がいいと思ってるから、この講座を。だから、こう、例えばこういう不安があるんですとかね、あった時に、あ、私もこうでしたよ、みたいな感じで、この共感するとやっぱこう、相手ってこう親近感も湧くし、なんか嬉しいじゃないですか。あ、そうなんだって、それでも大丈夫なんだとか、変われるんだとか。いうところはすごく大事にしているので、普段から。そう、だから共感してるつもりで自分のことめっちゃ話したんだけど、結局気づいたのは、あ、私、自慢してマウント取りたかっただけなんだなと思って。衝撃ですよ。これ講座生の人と見るかわかんないですけど、そうなの?みたいな。しかもそれ言っちゃう?みたいな。全然言っちゃいますよ。はい。で、これすごい気づきだなと思ったのが、最後にかなさんってね、同じ1期から2期継続してる方、もう大好きな私の方ですよね、かなさんっていう方がいるんだけど、かなさんが最後に少しシェアしてくれた話があって、書いたんですね、私は。あ、そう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 、不安の話をしてた。私はその第1期の時にオフ会、まあ、今度第2期もあるんですけど、リアルのね、まゆさんが来たりとかしてみんなでこうリアルでちょっと入学式前に集まろうよみたいな行った時に、一応モンスター講座って別に男女いいんだけど、今んとこ女性しかいないですね、今んとこね。そう、女性同士の集まりってなんか大好きって言えない自分がいたんだと。でも仲良くしなきゃと思ってましたと。それは負担だった。でもそのオフ会でまゆさんに、今仲良くなるのおかしいからみたいなって言われたんですって。まずは自分と仲良くしなきゃ人と仲良くなんかなれないよって、言われて、あ、仲良くしなくていいんだって、そう思わなくていいんだって思えた。うん。だ、普段だったらこう生き込んで人に合わせてなるべくこうね、輪の中に、いようとするけど、それをやめた。うん。でもまあ3ヶ月ね、終わってみると自分をね、もうさらけ出しまくって、数ヶ月過ごしてるので、こんな安心できる場所はないし、だから今はもうみんなに対してこんなにありがとうとか好きよって、もうこの方卒業式でみんなと中したいとかって言ってたからっていう感覚がある。でも始まった時は、いや私別に誰とも仲良くしませんからって思ってましたよっていうふうにお話ししてくださったんですよね。で、それって、この話って、あ、めちゃくちゃ相手へのギブだなと思って。そう、私もね、さっき言ったその、ね、不安の話共感して、私もそうでしたよ、こうこうこうだったよって、でこう変わったよみたいな、同じような話してるんだけど、私のね、根本はね、私はこうでした、でもこう変わったんだよって、こっち喋りたいんですよね。私はこう変わったみたいな、これアピールなんですよね。そう、だから自慢したいわけ。それでマウント取って見下して、褒めてみたいな、承認してほしい、すごいって言われたいみたいな、っていう自分がいるってことに気づいてた。これ大きな違いだなと思って。で、だから共感してるふりを、私もこうなってた、共感してるふりをして、でも私今違いますからみたいなさやばで、自分のこと話したいだけなんですね。これがものすごくやっぱ圧が強い原因というかさ、でしかも何目線なんだよお前みたいな感じじゃないですか。そうで、自分に対してすごい突っ込んだんだけど、別に講師でもないしね、たまたまちょっとファシリテーターしたぐらいで、どっからの目線で喋ってんだみたいな感じで、そうっていうところに気づいたんですよね。
そうで、あとなんかまだ書いてあるな。あ、だから私のこの、まあ、今回の交流会だけに限らず、この楽しかったとかって思うのって、なんかやっぱ自分のこと話せて気持ちよかったなんですよね。そう、薄っぺらいよね自己満だからさ、ね、自分で自分気持ちよく、なんと独りよがりっていうかさ、そう、そうなんですよね。はい、ちょっとなんか第1回目からあのやばいこと喋りそうなんで、ちょっとこれはやめとこうすごいことが書いてあるんですけど、あ、ちょっとこれはちょっと第1回はあれなんと思うんです。はい、やめましょう。はい、でここまでが私の深掘りだったんですよね。でこっからなんですけど、こっからこれを私こんな感じで深掘りました、こう思いましたみたいなことをね、伝えて、でそこでまたちょっとフィードバックをねいただいたんで、もうそれがねまたねすごいなと思ったのが、待って何だったっけ、ちょっと待って忘れるってあ、そうで私が深掘りしたのはここまでで、でそこでプラスね、言っていただいたのが、その、まあ、まずは自分のこと話す時間25分あるのを、まあ、減らすのはもちろんなんだけど、相手へのこの質問の仕方っていうところで、私ってなんかね用意したさっきの薄っぺらい質問しかしてないじゃない。だからなんでモンスター講座に入ったんですかとか、何の目的でとか、あとはまあ、まゆさんのこと以前から知ってるんですかとか、他の講座受けてる、タロット講座とか言ってたんで、それ受けてるんですかとか、なんかその辺しかしてなくって、そう、もうだからいろいろね、こういろいろ考えたわけですよ。もうなんかこうなんていうかな、自分全部できる、やんなきゃとかって思ってる、できると思ってるから、もう2時間をねうまく回したいとか、全員にまんべんなく話聞かなきゃとかさ、まゆさん見てるからこう、まあ、わかんない、いいとこ見せなきゃって多分あったし、自分が将来ねなんかそういった講座を開く時のイメージしなきゃとかさ、何あと何まあ、見え方とかもさそうだし、なんかもう全部にこうなんかもうこうしなきゃ、ああしなきゃ、こうしなきゃ、ああしなきゃがもう多すぎて、だから多分ね相手の話聞いてないんですよ聞いてたけど、聞いてどうどう切り返したらこの場が上手くなるだろうみたいな、そんな感じね。そうだから、そうじゃないんじゃないですか。そう、これもまゆさんに言われた、分かりやすく褒めるのが相手への敬意だよと。で相手が聞いてほしいことをピンポイントで質問するのが相手への興味とか愛情なんだよっていうふうに、そう、これ言われた時私多分ね分かってなくて、今でもそんな全部分かってないんですけど、ちょっとこの件で、この交流会の件で分かったのが、相手が聞いてほしいことをピンポイントで質問する、要はね、そういう交流会の場で一人一人にちょっとね、何々さみたいな、ちょっとお話聞かせてみたいな感じで、なんでこの講座入ったのとかっていう話をしてた時に、向こうから返ってくる言葉って、その人が喋りたいことなんだよと、もっと聞いてほしいこと、しか人は喋らないじゃないですか。聞いてほしくないこと喋らないじゃないですか、自分から。そう、だからそこをこう相手が聞いてほしいことをピンポイントでもっと深掘りして質問してあげるのが相手の興味愛情なんだから、それがないんですよ、私なかったんですよ、その交流会の時に。もう横スライドしかしない。あ、なんかどこに住んでるんですか、どこどこ、あ、そうなんですね、もうお仕事は聞いてないけど、まゆさんのこと知ってたんですかとか、じゃあ講座なんで入ったんですか、もうここスライド、横スライドでもう薄っぺらい質問しかしてないから、もうこれ人付き合いだよね、私人付き合い多分こんな感じしてきたんですよ。そうだからずっと寂しかったんだけどそうで、そういうね、横じゃなくてもっと縦に深掘り、この奥の内、下に下にというかさ、深掘っていくっていうことが必要だよねと。そうだ、例えばね、住んでる場所、じゃあ海外に住んでるよって方がもしいたらね、それってやっぱこうその人としてやっぱ喋りたいことじゃないですかね。だってみんなほとんど日本に住んでるのに、すごいじゃん海外に住んでるって、絶対聞いてほしいし、あと周りの人も絶対聞きたいんですよ。なんで海外いるのみたいな、なんで、じゃあこの講座申し込んでるのみたいな、海外からみたいな、もう絶対そこ聞いてほしいし、絶対みんな聞きたいはずなのに、それをなんかもう一辺倒に、あ、そうなんですね、海外なんだ、へえ、すごいですね、でみたいなハイさんとはみたいな、そこ深掘らなかったんですよね、私は。でそれを言われて、もうそこ全然気づいてなかった、自分のノートの深掘りでは気づいてなくって、で
じゃあ今度このもし同じ交流会をするときに自分だったらどうやって深掘っていくか、どんな質問をしていくかっていうのを今度は考えながら、まあ、録画また何回も見てみたらいいんじゃないのっていうことを言っていただいて、はい、終わったんですけど、この話はね。そうだから、これもやっぱ講座の醍醐味だなってのすごく思って、だって自分一人ではさっきの深掘りまでしかできなかったところに、さらにやっぱりこうね、まえさんだったりの視点とか、みぞさんだったりの視点、まあ、いろんな他の方からの視点とか、他の講座生の方もやっぱたくさんいらっしゃるので、その人たちともやっぱやり取りしてる中でいろんな視点をもらえたりとか、自分一人じゃやっぱこうここまでしかいけない深掘りもさらに深掘れるみたいな、でいろんなことに気づける、学べるみたいな、やばいですよねだから私第2期を受けてるんですよね。そうそう、これが喋りたかった。第1期で終わりじゃなくて、なんで継続してんのみたいな、っていうのはやっぱ自分一人では深掘れるけど、やっぱ浅い、そう浅い深掘りになっちゃうので、そこをやっぱりさらにさらに、うん、ね、まあ、みんなの力を使わせていただいてというか、うん、まあ、この環境を使わせていただいて深掘ることによって、まあ、加速、ね、するし、まあ、自分一人でも向き合っていくことはできるけど、まあ、辛いってのもあるし、はい、えぐりたくないじゃん、自分で自分のことを。でもめっちゃえぐられるんでそう、そう、それがやっぱり一人じゃなくってこういった講座を受ける、うん、理由かなと。第2期を受けてるのはそれが理由ですね。はい、ということで、ちょっとダラダラ30分ぐらい喋ったので、最後にですね、最後にですねとか、これやりたくて、タロットってかオラクル、私ね、まえさんの YouTube 見てるんですけど、タロットとかオラクル全然詳しくなくってですね、なんでこの動画を通して Vlog を通してちょっと皆さんと一緒に知っていけたらなって思うんですけど、学んでいけたらなって思うんですけど、そう今講座生の間でね、モンスター講座の中でオラクルカード、ちょっと私タロットとオラクルの違いすら分かってないんですけど、オラクルカードっていうのをオリジナルオラクルを作ろうみたいな、はい、まえさんのね企画が進んでいって、そう、それでちょっと興味を持ったわけですよで初めて買ったねオラクルがここにあるんですけど、見えるかな、はい、ウィズダムって、まあ、まえさんもなんだっけ、 YouTube の中で使っているんですけれども、ちょっとこれをね昨日初めて弾いてみたんですよ。はい、インスタのストーリーにもあげたんですけど、弾いてみたっていうか、ちょっとシャッフルしながらすっごい気持ちよくて、シャッフルするなんかこの感覚がそのまま寝ちゃったんですよね。で朝起きたらまた電気つけっぱなしのなんかすごいカード散乱してる状態で朝目が覚めたんですけど、そしたら1枚だけなんか裏返ってたの。まだこれが私のファーストカードだと思ってですね、はい、それをちょっと今日だからこれを見てくださってる、どのタイミングか分かんないですけど、見てくださってる皆さんにも必ず何かしらこの、ね、カードから受け取れるものがあるんじゃないかなと思いますので、ちょっと紹介していこうと思います。はい、このカードですね。あ、光っちゃう。これセレンディピティって書いてあるんですけど、めちゃくちゃ綺麗じゃないですか。これ18番、なんか 1+8 でなんか9はなんとかな数字って、ちょっと前さんが言ってた、ごめんなさい、もう数字が苦手すぎて覚えられないんだけど、なんか多分どっかの動画で言ってらっしゃると思う怒られそう。はい、でなんかなんだろうね、これ天使、あ、でそう、さっき気づいたんだけど、この薄緑、私が卒業式で着たお色なんですよ。やばーと思って、しかもなんかこんなイメージだったの、私ティンカーベルのイメージだったから、まさにじゃないと思って、なんか羽があってさ、妖精さんみたいな人が、人なのかな、妖精さんがこの四つ葉のねクローバーにちょっとぶら下がっているんですけど、ここに顔があって、でなんかすごい綺麗な、何なのこれ、朝焼け夕焼けかちょっとわかんないですけど、ピンクな感じで、はい、こんなカードです。で、あ、これが裏ですね。はい、裏は何なのかちょっとわかんないんですけど、はい、でこのカードにオラクルってね、まあ、ないのもあるかもしれない、解説書っていうガイドブックっていうのもこうやってついてて、可愛くない、これもなんかこんな感じで、はい、でここにそのまあちょっとした使い方とか、あとはこのカード、これカード何枚あるの、ちょっと書いて、
52枚あるんだって。52枚のカードの、あの一つ一つのこう意味みたいなのが書かれてるんですよ。なんでそれをちょっと今日はね、読もうかなと思います。ちょっと SNS にもあげたけど、あれはちょっと一部だったので。はい、18番ですね。セレンディピティ、素敵な偶然。はい、基本の意味はチャンスをつかむ準備、シンクロニシティの認識、サインやシンボルで示される幸運、魔法のような一連の出来事。うん、で、オラクルのメッセージが、大きな存在の協力を得て、あなたの夢は世界中の人々の夢と素晴らしく調和しています。今は思いがけない幸運と奇跡を迎え入れる時です。で、自分が神の意思を伝える人間だということを心に留めておいてください。工事のエネルギーはあなたを世界に役立つ力として使っています。あなたの幸せが全ての人の幸せにつながります。あなたが今実行することは全て未来に素晴らしい形で受け継がれます。あなたの活動は支持されています。思いがけないことが起こるでしょう。そして笑顔を見せてください。スピリットはあなたをとても愛していますと。はい。これがなんかね、基本のメッセージ。だからね、いっぱい書いてあるんだよね。ちょっと全部読もうかな。ちょっとわかんないんでよく。はい、人間関係についてのメッセージ。スピリットには計画があります。その計画とは、あなたを会うべき人に最高のタイミングで会わせることです。あなたはその人にすでに会っているか、これから出会うでしょう。その人はスピリットがあなたの人生に届けたい人です。聖なる存在だけがこの出会いを計画できるので、スピリットが示すサインに注意していきましょう。で、成功へのメッセージってのもあります。あなたはいるべき時期にいるべき場所にいます。素晴らしい未来が待っていて、幸運があなたに微笑みかけています。感謝していましょう。勝利と成功があなたのものです。あなたが過去に選択した結果があなたの目の前にあるチャンスとなっています。今は完璧なタイミングですと。で、あなたを守るメッセージ、これは必要なのかちょっとわかんない。でもこれも良かったんだよね。なんか私にぴったりみたいな。あなたは偶然起こった一連の出来事が何か良いことにつながると思っていたのでしょう。完璧に見えたビジネスや心を許せる運命の人との出会いがあったのに、全てダメになってしまいました。あの子の笑顔の意味はいずれわかるでしょうという。でもこのように考えてください。シンクロニシティに導かれたのに困難に出会ってしまう時は、幸運に出会う前に教訓を学ぶためだったのです。がっかりしないでください。希望の光が見えています。スピリットはあなたに必要なものが分かっていて、あなたを導いています。あなたに示されるサインに注意してくださいと。なんかサインに注意してっていうね。サインっていうのはなんかこう、まあでもそうなんですよ。このセレンディピティって言葉、実はちょっとあんまり馴染みがないじゃないですか。知っててセレンディピティっていう、この言葉をすごく大事にされてる方が、私の周りにもともといたんですね。はい。で、SNS 上げたんで連絡もらいましたけど、へーみたいな。私がいつも言ってることはみたいな。そうなのみたいな。あ、これなんかのサインだなと思って、はい、ちょっと今度会おうとかって言ってます。まあ、こういうところを大事にしていこうねっていう、はい、感じですよね。はい。ということで、はい、まあこんな感じで、Vlog やっていこうかなと思いますので、これからもお付き合いいただけると、とっても嬉しいでございます。今日はですね、夜モンスター講座のボイストレーニングをやってくださっている、はい、あきらさんというね方の、イベントに、はい、行ってきます。エゴジャズっていうね、もうマジで楽しみ。はい、しかも銀座6なのよ。銀座6の地下の、能楽堂っていうところでね、はい、やるので、まだチケットあるんかな、わかんないけど。っていうか、この動画をいつ出すかって言われるね。もう今日の今日なんで、はい、ということで楽しんでいきたいと思います。ここまで見ていただいて本当にありがとうございます。みかこでした。またね。ちょっと遠い。